おはようございます。殺傷管在庫者中村です。本日は当社で取り扱いになるメーカー様をご紹介いたします。アキリス様です。当社ではこういった排水に関わる製品の取り扱いも豊富ですので、配管資材でお困りの際はぜひお気軽に当社まで電話、メール、ファックスご連絡をお待ちしております。本日はご視聴いただきありがとうございました。